空を見上げてどこいう一日が笑顔で振られるようにどれがにした時には目も降って涙も溢れて思い切って長い日は明日頑張ろうずっと見てる夢は私がもう一人いてやりたいこと好きなように自由にできる夢人生は紙のに願い乗せて飛んでいくよ風の中を力を借りただ進むだけその距離を遠いどこだそれが一番大切なのださあこの前に365日人生は旅の日願い寄せて飛んでいくよ風の中の力を借りただ進むだけこの距離も競うよりどう飛んだかどこを飛んだのかそれが一番大切なんださあ心のままに365日